こんばんは、平井博明です。早く降ってます？皆さんどうですか？飛ばしじゃないかな。平井博明のワンラップゴルフ。スイングスピード速くしたいと思ったことありませんか？速く振るのはいいことなんですけど、例えば下半身を止めてもスピード落ちなかったらすごくいい動きなんですよね、うん、でも下半身止めると一気にスピード落ちる人いるんですよ、うん、それはね、いい振りじゃないな。なぜかというと、下をこうやって例えば揃えて止めて、うんうん、これでこうやって打って下使ったらあれにプラスアルファされるわけよ、うん、はいはいはい。でも例えばそのプラスアルファが弱くなっちゃう場合、うん、これでこうやった時にこうやってなっちゃうと、うん、そっからスタンス広げて打ったとしても、うん、これぐらい緩くなっちゃうんだよね。あ、で上が緩いから、うん、どこがこう張り感を持たせて強くなるかって言ったら絶対下なの、うんうん、そうすると打つ前にこうやって移動しちゃったりとか、うんうんうん、回転しないで先に移動してこう浮いたりとか、うん、そういう風になりやすい。そうだ、早くこう振ろうとしてるのはどこかってことになってくるんだよね、うんうん、まあ、前も動画でチロッと言ったんだけど、やっぱりクラブを早く振ることをみんな判断するじゃん、数字も人も、うんうんうん、だけど本人は早く振ったっていうのはここになってるんだよね、はいはい。だからそのミスマッチがミスを生んでる、うん、ミスショットを生んでるんで、考えと行動がこう一致してこないとダメよね。それがすごく大きい。イコールスピードを上げるってことはやっぱり飛ばしたいじゃん、うん、わけじゃない。じゃあそんなに飛ばしたいんだったら結局ショートアイアンとパターが相当な自信があるってことなんだよね。なんで？何？なんで？だって飛ばしたいんでしょ？飛ばしたい。だって飛ばしてちょっとでも前に行って、うん、そしたらショートアイアンが残る確率が上がったり。そうだね。でショートアイアンで打てば、うん、ピンに寄る確率が上がるというのは、そんだけそのショートアイアンとショートパットが自信あるって言ってるんだよ。違うの？どうなの？そういうことでしょ。そんだけ俺自信あるから、うん、ドライバーを飛ばさせてくれと、うん、見してくださいって言いたいの、うんうんうん、いやそういうことだろうなと思って俺は思ってるんだけど、どうなんでしょう。あれか、じゃあ5ヤード飛んだところで変わんないんだから、うんうん、そのアイアンとか、うん、磨いた方がいいってことね。素敵すぎる回答、ありがとうございます。そういうことでしょ。そういうことです。磨く場所が変わるの。そうだよね、うん、5ヤード飛んだところで10ヤード飛んだところで、そう5ヤード飛んだところで、うん、一番手は変わらないからね、あ半クラブだから、うん、10ヤード飛んでまあ一番手ぐらいの感じ、うん、言って一番手だ。7がピッチングになるわけじゃないからね。7が8になったって、うん、内側つくかっつったら俺ハテナだと思うよ。どうなのね。だから、うん、そんなにスピードを求めてリスクを背負うんだったらその時間アイアン練習した方がよっぽど上達するから、うん、今全然違うこと聞いていい、うん、それじゃあそれでアイアン練習しました、うん、アイアンが結構うまく打てるようになりましたってなるじゃん、うん、そんでドライバー打ったらどうなの。うまくなってんの、ね、やっぱりアイアンうまく打って、うん、ドライバーもうまくなるもん。頭の中が変わったら上手くなるのね。例えばアイアン練習して上手くなりました、うん、って言ったらアイアンがカバーできるんだからドライバーなんてフェースに当たって前に飛んでったらいいってなる。ああ、そうなってきたらドライバー鬼かなよ。あ、そうなんだ、うん、あんだけティーアップしてて、うん、あんだけフェースでかいんだから振りゃ当たるんだから。でドライバーは絶対平らなところでティーアップしかやらないんだから、それこそ優しい。結局アイアンですごく練習してアイアンが上手くなった欲をそのまんま同じ欲レベルをドライバーに持ってったらぶっ壊れるから、うん、あ、そうなの。そう、そんなにあのドライバーって難しいもんじゃないから、オーバーブレインになるから。そうドライバーだからこうやってなんかこんなことやって、うんうん、こうやってこれぐらい、うん、こんなイメージで打ってほしい。ピンに攻めるわけじゃないから、はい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 、こんなヘアウェイに攻めるじゃん、うんうん、だからこうやってやってほしいわけ。ドライバーにこう不信感とか不安を抱えてる人はやっぱりドライバーがこうなっちゃうのよ、ターゲットが、はいはいはい、一番飛んで一番曲がる確率が高いクラブをそうやったらどうなるかってこと。ああそうか、そう、あんなに難しいんだから、だからこうしといてくれってこと、うん、そう、それができてくると攻め方とか考え方がめっちゃくちゃ変わるから、うん、
それすごく大事だから。いずれにせよアイアンからなんだね。まあそうだよね。ドライバーからの人っていると、ドライバーから、ドライバーから練習する人はいるけど、うん、組み立てる人はいないと思う。あ、やっぱそうなんだ、やっぱ逆算なんだ全部。やっぱり、まあ、ウェッジから始まってやるよね、うん、ドライバーからやってもいいんだけど、ちゃんとしたやり方がね分かってればね、まあでもどっちからやってもいいんだけど、うん、やっぱり求めるものがはっきり明確だったらいいですけどねって感じだよね。ドライバーを飛ばして何になるのかってわけじゃないけども、そんなにメリットがあるんだったらもちろんやった方がいいよね。だけど俺としてのメリットってやっぱり30ヤードとか、うん、そんぐらいが初めてメリットかなと思うんだよね、うん、2、30ヤード、うん、10ヤードは俺メリットとして感じないから、必ず毎回10ヤード前行くんだったら、うん、いいわけよ。例えば俺がじゃあ250として、うん、250打って必ず10歩前にボール移動できますよとか、うんうんうん、それぐらいの飛距離出せますよって言うんだったら、おお、いや、じゃあやりたいと思うけど、うん、分かんないじゃんそんなの、うん、多分リスクの方が俺勝つんじゃないかなと思って、ね、それよりも本当の飛距離、うん、250ヤードしか飛ばない飛距離のセカンドショットから打つクラブを磨いた方がいいし、うんうん、あ、でもこれあれだよね、前提はさ、ちゃんとボールが押せてて自分の飛距離が打ててる場合ってことだよね。そうですね、あの打ててなくてさ、うん、本当は230とか40飛ぶのにさ、うん、ほら力んじゃダメだからって力まないでさ、うんうんうん、ボールを押してなくて200しか飛んでませんっていう人は、うん、まず自分の飛距離を打てるようになろうね。そう、それは当たり前で、当たり前、うん、それをやった方がいいけど、うん、その限界の距離を伸ばすんじゃないよって言ってことだよね。そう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 、なんかそこをなんかみんな勘違いしそうだからさ。あー、確かにね、そうだね、うん、じゃあ飛ばなくていいんでしょではないってことだよね。じゃない、うん、違うんだよね、それ言うんだな。それ言うんだなって何、ね、いや、それって分かっててほしいことだけども、うん、意外とこう、なんだろう、伝わりきってない部分ってあるじゃない、それ。その、いや、言葉だけで言ったらさ、うん、そのほら、飛距離を求めないでって言うと、そうなんだよ、そうとも取れるじゃない、うん、前提を話しとかないとさ。そう、だから10割と8割をちゃんと分かってないと飛ばそうという次の段階に行けないんだよね。うん、コースの限界が8で、うん、練習場でじゃあ10割振ってみてっつってバチッて打ってて、うん、両方同じような球が出なかったらそれはできないことだから、うんうん、それはすごい大事なことよね。ただ振んなくていいよって、3とか4になるっていうわけじゃなくて、だからってみんなほら押せてないんだからさ、うん、余計押さなくなっちゃうじゃん。それもあるよね。よくないよね。振り感後の押し感8で打っていい、うん、あ、それが別なの、うん、もう一回いい、うん、これもうこうやって振り感後だけど、うん、ヘッドの押し感はバチンと振ってるわけ。ああ、なるほど、うん、スイングはじゃあスピードは速くないけど、うん、当たった時の押しはめっちゃ押してるってこと。そう、だからスイング後からしたら飛距離は 120% 出てるわけ、100以上出てるわけ。あ、それぐらい押してるから。へえー、88にしていい、うん、あれが振りと押しが8両方。スイングのこのメリハリっていうのもすごい大事、うん、例えばヘアウェイ、ラフ、バンカーとかによっても振り感いくつで押し感いくつっていうのも上達してくるとやる、うん、ああ、そういうのもすごく大事になってくる。だから感覚なんだよね。うん、スピードからこういう話にちょっとなったんですけど、うん、これも俺分解だと思ってて、うん、結局ドライバー飛ばしたいから話が始まって、うん、じゃあなんで飛ばしたいの、ショートアイアンが打てるから、短い番手で打ちたいから、でそのショートアイアンとか短い番手で打ちたい理由は何って言ったら方向性がいいから、そしたらアイアンの方向性を練習すればいいじゃんってなるじゃない。そうだね、ああ、だからってそうだよね、ドライバーの方向性じゃないもんね。そうで、結局そのショートアイアンがつけばパターが楽になる、だからパター練習したらいいじゃんってなるじゃん。で結局そこを練習する時間が短いからスコアにならないだけで、だから大事なのはドライバーって思ってないから俺なんかは練習しないわけ。ドライバーもっと大事なことってあるでしょ。でだったらさ、450ヤードでパー取れるのと、うん、370ヤード350ヤードのミドルでバーディー取れるのどっちがいいのって、うん、ああ、したら450でバーディー取る、パー取るんだったら350ヤードでしっかりバーディー取った方がいいでしょってことだ。取れるところで取れないんだったら、じゃあドライバーじゃないじゃんって。そうだね、ああ、それぐらいアイアンの精度、パッティングの確率っていうのはすごく大事なんだよね。ちょっとこれカットする。
から言いたいこと言って、うん、つまり5ヤード飛んだところで、うん、アイアン下手くそなんだから意味ねえだろって言ってるってことでしょ。それカットしないでいいわそういうことじゃないの。そもうそいやそれなのネタは。そうでしょ。そうだからよくあの高橋さんが言ってた。なんてこれもカットしてね、うん、飛ぶだけならバッタでも飛ぶっつってよーく言ってたから。そんぐらい、うん、意味なくはないけど、うん、方向性と精度が伴わなかったら、うん、全く意味ない。そうだよね、うん、セカンドが下手くそだったら10ヤード飛んでたって台無しになっちゃうってことだよね。そうなの、全く意味ないことなの、うん、そっからグリーン飲んでんだから。そうだよね、うん、意味なくなっちゃうんだよね。そう意味なくなっちゃう、ただの、 あのなん体力の消耗になっちゃう、うん、だから18ヤード持たないだけ、うん、ああよかったカットでそういうことが起こるんで、うん、結局何だったんだろうって言ったら、うん、やっぱりショートアイアンアプローチパターンになってきますよっていうこと、うん、すごく大事。練習のこう重要性を再確認していただいて、うん、再開してください練習を、はい、ショートアイアンを多めにお願いいたします。はい、では気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。オンラインサロンに入会していただきますと特別なですねミーティングですとかレッスン先行予約、あとオンラインサロンではですねちょっと YouTube では言えない内容の動画とかですねちょっと秘密なこととかですね特別なショットですねをオンラインサロンの方で紹介しております。ぜひ気になる方はご入会よろしくお願いいたします。